クレーマーが救急車のサイレンを鳴らさないでと東京の消防局に言ったとして、そのご要望にお答えすることはできませんと回答したことで話題になってんねんけど、いやもうそいつは無人島とかに住め。これに対しコメントでは、1分1秒を争う事態で急いで向かっていることを周りの人や車に知らせるために必ず鳴らす必要があると思います。そんなクレームは全く気にせず鳴らしてほしいとか、このクレームを言った人は自分が本当に必要になった時にサイレンを鳴らさずゆっくり来てほしいですか？一刻も早く目的地に行くために必要なこととなぜわからないんだろうというような意見が上がってた。100歩譲って、いや1000歩譲って音量調節してとかやったらわかるけど、鳴らすなって何様やねん。